IR マーケットブレイクスルー、キャスターの山田由紀美です。コメンテーターの井上哲夫です。今回ご紹介する企業はイーレックス株式会社代表取締役社長本田仁さんです。よろしくお願いいたします。本田です。よろしくお願いします。イーレックスさん、2000年ですね、大口需要家向けの電力の自由化が始まりました。ちょうどその年に設立されまして、いわゆるフロントランナーとしてバイオマス発電を引っ張ってきました。太陽光発電はね、結構マーケットに認知されてますが、バイオマス、この今の現状、課題、そしてこれからの事業展望ですね、じっくりお聞かせください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、まずはイーレックスの遠隔、そして主な事業内容についてこの後詳しく伺っていきます。この番組は SBI 証券の提供でお送りします。改めまして、攻めの IR マーケットブレイクスルー、今回お話をお伺いするのはイーレックス株式会社代表取締役社長本田仁さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ではまずイーレックスの歴史を簡単にご紹介いたします。2000年イーレックス株式会社営業開始、2014年東京証券取引所マザーズに上場します。翌2015年東京証券取引所第一部に市場変更、そして2019年東京電力エナジーパートナーとの共同出資会社エバーグリーンマーケティング株式会社を設立しました。それでは本田社長、イーレックスさんの事業内容についてご説明ください。電気事業といいましても、一般的なエネルギー事業、石油、ガス、石炭と同様ですね、上流から下流まで一貫して行っているのが電気事業です、はい、その中でも現在電気発電事業だけとか、あるいは電力小売事業だけとかいう形の事業者さんもおられますが、我々は燃料事業から小売事業まで一貫して行っております。川上から川下までということですね、はい、特に我々発電事業を行っていますのは、これは再エネの中のバイオマス発電といいまして、燃料を必要とします、はい、その意味では我々は燃料から小売までということです、うん、特に再エネといいますのは低炭素へ向けての我々事業に向かっておりますので、販売の時には低炭素をどう売るかということの小売を中心に今後大きく展開したいなというふうには思ってます。はい、まずは電力トレーディングというのを、これを初めてお耳にした方も多いと思うんですが、供給するには自分の電気と、それから相手がいろんな発電所余っている電気をどう活用するかというような相対、あるいはマーケットから買うというようなこと、これを最適にですね、一番長期に安くどう手当てするかというのはトレーディング事業が入っていきます、まあ、その意味ではこの燃料から小売までの一貫したところでですね、これをどう最適にかつ成長させていくかというのがビジネスモデルになります。この川上から川下のこの発電は分かるんですが、その前の燃料事業ですね、燃料を必要としますと、バイオマス発電におけるこの燃料事業、燃料というのはどういったものなんでしょうかね。はい、これは木質とか木の橋とかですね、はい、余ったものもそうですし、例えばパーム油を取る時に出てくるヤシ殻のようなものもありまして、はい、多様な形で活用できるものがたくさんあります、はい、これをどううまく使っていくかということが発電事業にも大変大きなウエイトを占めることになります、ね、御社の場合は主に道路を燃料とされてるんですか。ヤシ殻もそうなんですが、今後はですね、木質のものをペレット化するというか、はい、使いやすくする、運びやすくするというようなこともどんどん量を増やしていきたいというふうに思ってます。小さくして固めてっていう形ですね。そうですね。ただし木を伐採していきますから、植林についても大変関心を持っておりまして、やはり長期にわたって燃料を確保するということは植林から始まりまして、それをまあ育て、そして日本にどう最適に持ってくるかということに注目しています。ワンストップで展開している会社、まだまだ軽油だと思うんですけれども、どうして一貫して行おうと思ったんでしょうか。
あ、これ私たぶん石油とかなり似てるんじゃないかと、はい、石油も原油を生産してから船で運んで精製所で、まあ、ガソリンとかいろんなものに分けると、そこを最適にどの燃料を持ってきてどういう形のタイミングでどの工場に持っていったら一番いいかというようなこともありまして、うん、まあ、一貫して燃料から発電まではこれは最適に作れるもの、それが一番安くする、それが自由化に向けて の国民の多くの皆さんに安くて長期的に安定したエネルギーを供給できるというふうには信じてやってます。なるほど。続いてはこちらのトピックです。ここからはパフォーマンスオーバービュー、 E-REX の業績についてお伺いしていきます。2019年度第2四半期までのですね、業績の振り返りをお願いします。はい、全体上期はですね、全体的に電力販売量は約 10% は伸びました。はい、それからもう一つは経費の削減ですよね。まあ、できるだけシンプルに最適にということで販売管理費なども大幅に削減いたしました。結果的にはかなりいい成績が残せたんじゃないかというふうに思ってます。なるほど。2019年3月期上期、これが前期ですね。今期2020年3月期の上期比べてみますと、売上高が 34.6% 増と、そして年度計画に対しては 43.7%、 これ半分いってないじゃないかというふうに思われる方いらっしゃるかもしれませんが、毎年御社の場合だいたい第2クォーター 50% はいかないんですよね。45%、ね、はい、これ巡航速度ということですね。はい、利益の方なんですが、例えば営業利益ですけれども、こちら 今年度2019年度につきましてはこんな伸びになってますと、そして進捗率も 70% を超えてますと、この部分が走行したのが今お話しいただいた部分ですね。具体的に言いますと、先ほど言われたのはここの部分とここの部分ですか。はい、ここの部分で結果的にはこれ電源を調達されてるということですね。はい、まだ自社電源が発電所を今後増強していくという、うん、事務を考えておるんですが、うん、今現在自社電源で補えない電気はいろいろな会社さんと相対の取引をしながら調達すると、仕入れるということですね。はい、それからマーケットからも電気を仕入れると、はい、まあ、そこのバランスもありますが、マーケットは高かったり安かったりもしますと、うん、はい、そこを最適な形で取れるような形で調達を行うというのがトレーディング。それがトレーディングなんですね。はい、また今期につきましては販売管理費計画費 13.3% 減、順調に推移したということですか。はい、各々の部門でどのくらい利益を出せるのかということと、どのくらい余分なものをカットするかということで精査たくましてます。その意味では経費は削減ということはまだまだ絞れるんじゃないかと、積極的に従業員皆さん前向きにやってます。あれだけ利益を上げられていてもここの部分の手綱は緩めないということですか。さて、実際の発電の方につきましては、2つ発電所今ございます。土佐、高知県土佐、それから大分県の佐伯ですね。はい、こちらの、上期の段階ではこの2つでした。おおむね順調に稼働していると、はい、あと豊前と岩手県の大船渡、はい、こちら2019年11月に試運転開始して2020年1月から本格稼働を始めたということですか。はいはい、これまだ滑り出しですけれども、どういう状況ですか。はい、今年に入り商業運転を開始いたしました。はい、順調に推移しております。来年度はですね、まあ100% 動くということで期待しております。なるほど。2020年度は、フル稼働ということですね。あと沖縄のうるま市にも、作られていますが、これは2019年5月から建設開始、これ商業運転っていつ頃になりますかね。21年夏場から動くと思います。夏ぐらいの予定ということですね。はい、非常に2019年度つまり2020年3月期明るい状況で推移しているというふうに考えてよろしいですね。はい、順調にバイマス発電所を増強していきたいと思ってます。はい、続いてはこちらのトピックです。ここからはフォーカス、
EREX の強み、そして成長戦略に焦点を当てます。もう一度ですね、はい、こちらに事業のフロー表を、出させていただきましたが、この川上から川下まで一気通貫で持ってらっしゃるのは強みだというお話は伺いました。そこから生まれてくる強みみたいなものってございます？はい、例えば発電事業、これバイオマス発電事業をさらに拡大していこうということになりますから、はい、最大の需要家なんですね、はい、その需要家ということは多くの燃料を持っている国の皆さんから見たら大変投資先でもあるということと、そちらへ売った方がより長期で安定するということもありまして、それを自ら開発どんどんしていった方が、一緒にやった方がいいという発想が生まれます、はい、したがって発電事業が大きくなると同時にですね、ここのこういう事業をやっている皆さんもたくさんおられます、はい、その意味ではその皆さんにも燃料を供給してあげるというか、外販も含めた燃料の開発ということになります、うん、なるほど。今は自分のところの発電のための燃料事業であるけれども、他の発電事業さん向けにそれを下ろすということもできますし、すでに昨年度からも、うん、他社への供給ということを考えながら今契約も滞りなく進んでいるところもあります。それをさらに拡大すると、自分の発電所プラス外部の皆さんの発電所にも同時に供給してあげる、その意味では燃料事業を拡大していくということになります。燃料ソースの確保っていうのはどうなさっているんですか？これは長期に安定的にどうするかということですから、はい、開発の国のですね、ずっと山の中からどうするのかということも含めて、港まで持ってきてそれをどう運ぶかというのは、これからいろんな問題が出てます。ですから港湾設備がしっかりしている国であるとか、大量にポテンシャルはあるんだけどそれをどうするかということで、これは各国によって状況が違います。各国によっていろいろな国とのつながりの中で一緒にこういうことをやらないかとか、そういうお話できません？たくさん来ますね。やっぱりそうですか、はい、この川上から川下の中で、例えば電力の小売事業、こちらについても強みが発揮されたって部分ございますか？今500から600社の小売事業者さんが電気電話、おられます、はい、まあ、これを将来的にどうするんだと、この2020年から大きく制度がどんどん自由が変わっていきま す、ね、はい、まあ、その意味では私は集約の方向にあるんじゃないかなというふうには思います、うん、まあ、それと今まで敵だった人と、はい、どうしてやるかということも、これも、はい、実際お互いがウィンウィンになればいいし、まあ、それで、はい、多く売れればいいということで、我々は特に電力小売事業については低炭素へ向かう、一緒にやっていくという考え方の人と一緒にやりたいということだったんで、東電さんの EP 社さんと、まあ、エバーグリーンを作ったというのもそういう背景ありますね、はい、販売パートナーの協力会社、はい、1400社もすでにあるということですね、はい、先ほど2000年に電力の自由化って言いましたが、あれはまずは大口需要化じゃないですか、はい、して2016年から小口の電気に対して自由化が始まったとなると、ここの部分でのもしこれから攻めていける部分って非常に裾野も広いってことですね。はい、自由化になって、うん、切り替えたと、まあ、旧一般電気中佐さんから切り替えたということでいくと、うん、まだまだ 15-6% なんですよ、うん、本来自由化というのは欧米を見ても30からそれ以上に変わっていってます、うん、したがってまだボリューム的にはたくさんありますので、どういう人と一緒に、まあ、ジョイントしながらですね、それを開拓していくかというのがこれから の、 需要化だと思います。再生可能エネルギーもっともっと入れてもらいたいということですね。はい、小売も展開をまだいろんな工夫楽しみありますね。社長は今のですね、事業環境どうご覧になってるか、そして御社が抱えている経営課題、そういった中で進むべき方向性、こういった部分をお話しください。あれも痛感しているのはやはり人の問題と、最初上場した時何が一番メリット大きいかというと、やっぱりリクルートなんですね。その意味ではこの部門でこういう人が欲しいから必要だから人を採用しようということではなくて、まあ、お金よりも人を貯めてはどうかと、それで優秀な人を来てもらって、それで方向性をどんどん示していった方が、私結果的にはそっちの方が成長早いんじゃないかということもありまして、優秀な人材をどう集めるかに毎日苦慮しています。ここを重点的に
きちんとしなくてはいけないと思われた人材のところについてもきちんとそのようにしてリクルーティングも集まるようになったということですね、はいはい、さてそういった中 ELEX のこれからの方向性施策ですね、こちらの部分ご説明ください。はい、RE100、まあ、世界的には不契約だと思ってます、はい、日本においてもそうだと思います、まあ、ヨーロッパほどのスピードはないんですが日本も今後この課題に直面するかと思います、はい、まあ、その意味では CO2 フリーの電気をどうまず作るのかということになりますので我々としてはフィットを使わないと、うん、フィットを使った再エネはゼロ CO2 フリーの電気とは認められませんので我々としては大型化をしてCO2 フリーの電気を今後どう作るかというのが最大の今目標になっております。そうですね、これいつの日か二酸化炭素ゼロにするぞ自分たちの電力はっていうふうに、宣言した会社が RE100 の企業ということですね、はい、今日本では30企業ですね、2019年12月現在で30企業が、名乗りを上げていると。でこの頃名乗り上げる会社って今まで2050年に 100% にしますとか言ってたのが、ね、2025年に 100% にしますって会社が今2社さんございますよね、はい、2025年って言ったらもう5年っていうことですよね。その他多くの会社さんが CO2 フリーの電気、うん、売ってくれないかというのは来てます。ですから2社に限らずですね注目度は高くなっております、うん、しかし現実どういうステップでどのぐらいのボリュームを CO2 フリーを持っていくのかというのが我々自身の課題でもあります。なるほど、急ぎたいと思いますね。なるほど、そのための、商品といいますかというものをカスタマイズしてその企業さんにお売りするということをサービスとしてこれから施策としてあげたいということなんですね。今ももう取り組まれてるってことですね、はい、多分制度なり法律なりもどんどん変わってくると思います、うん、はい、まあ、若干割高でもですねそれを上回る制度とかそういうものも今後5年10年には出てくると思いますし、はい、我々も先行してですね CO2 フリーの電気を作る努力をしたいと思います、うん、企業にとっても ESG 上非常に大きいことですからね、はい、この新たなバイオマス燃料の開発、これもいろいろ多種多様たくさんあります、うん、その中できちんと国は荒らしたりして持つだけ持ってくると、はい、あとは知らないんではなくてですね、やはり持続可能な形のようなバイオマス燃料の開発、はい、それからヤシガラだけではなくてですね、はい、いろんな形のバイオマス燃料ありますんでそちらの研究開発あるいは実証ということも必要だと思ってます、はい。さて御社は中期経営計画立てられていらっしゃいますよね、その進捗についても教えてください。はい、今年度20年3月期からですね3カ年の予定では、はい、売上高1000億、それから経常利益100億という、はい、目標を掲げておりまして、これは予定通りもう少し若干早く到達するんではないかということで十分計画通りには進行しているというふうに思ってます。売上高が1000億ということなんですが、はい、まあ、20年3期には若干足りないのかもしれませんが、はい、十分 来期21年3月には前半では、うん、消化していくだろうと、はい、でもう一つは利益の成績の方で経常利益どのくらいかということで100億というのはかなり近い時点で見えてくるであろうということで、うん、この3カ年の目標はほぼほぼ達成は十分いくというふうには考えているということなんです。じゃあ極めて順調に現在のところ中期経営計画推移しているということですね。はい、そうです。さて、私の会社スプリングキャピタル社なんですが経営指標ランキングシートというのを作ってございます。こちらですね、こちら総合ポイントなんですが成長性資本利益率、これは ROE、ROA ですね、売上高利益率、それから健全配当性向、これらの総合ポイントはこちらになりますが、これもう10年以上同じ取り方で数字を取り続けてます。四半期ごとに御社3408社中211位なんですよ。偏差値66で上位から 6.2%、 そしてこちらご覧いただきたいんですが、これは電気ガス業の中でどうかっていうと24社中1位なんですよ。これねずっと1位なんですよ。売上高利益率も24社中4位、健全配当性向も24社中6位ってピカピカの状態で、これ成長性から健全配当性向これ1位取ってないんですよ。
それでも総合で1位になるんですね。非常にバランスが取れて、会社企業として成長してきたっていうのがこれでわかるなと、私はずっとこれを見ながら応援してきたんですけれども、ね、ありがとうございます。素晴らしい順位です。この後は S 耳コーナー、そして本田社長にまだまだお話伺っていきます。SBI 証券から耳寄りな情報をお届けする、せーの、 S 耳コーナー。さあ稲葉さん、今回のテーマは何でしょうか。今回のテーマは2月に人気の株主優待です。2月の株主優待は実用的なものが多く、1年を通しても人気の銘柄が多くあります。早速2月の優待を検索してみましょう。まずは優待検索で2月の優待を絞ります。お父さん、何か気になるものありましたか。いろいろあって迷ってしまいますね。そんな加藤さんには株主優待のピックアップ銘柄をご紹介します。 SBI 証券で保有しているお客様が多い銘柄をご紹介しているので、初めての方はこちらを参考にしてください。初心者にも分かりやすいです。これはいつまでに買えばいいんですか。優待は株主としての権利がつく最終売買前に購入しなければいけないので注意が必要です。日付が決まっているので気をつけないといけないんですね。皆さんも SBI 証券の優待ページを見て優待生活デビューをしてみてはいかがでしょうか。 SBI 証券から耳寄りな情報をお届けする S 耳コーナーでした。ここからはネクストアクションズ。イレックスさんのネクストアクションズというのは、社長がですね、これからの再生可能エネルギー事業、これはアライアンスと協力の時代に入っていくぞというふうに言われています。そちらをまとめていただきました、はい、どういったことなのかご説明ください。例えばこの発電事業におきますフィットを使わないノンフィットのメガバイオということなんですが、はい、これもどういう形でメガをやれるか、フィットを使わないかということは医者だけで無理なところもあります。それを一緒に協力しながらやればできる、あるいは競争しながらそれを作り上げる、あるいは燃料も新しく開発するというような形で多くの方のアライアンスをやっていくということが非常にキーになるのではないかと。例えばこの販売においてもそうなんですが、今まで価格競争、競争にも明け暮れてひたすら競争に勝つことだけということではなくて、はい、一緒に組むと、それは今まで敵だった人とも一緒にやる、まあ、それは東電さんとのこの EGM という結果にもつながるというか、その結果的には競争より協力の方が成果が大きいんです。その意味で会社の方針としては燃料もそうなんですが、燃料を競争しながらやるんではなくて、はい、一緒にやって大きくして安定性を高めるというようなこともありまして、これからは協力を一つやっていこうじゃないかということを、過去このちょうど20年なんですね、20年間我々事業やってきて、私一番痛感したのは、はい、お互いの協力というか、大変感謝してます。多くの人に教えていただいた、あるいは支援してもらった、応援してもらった、その成果が今の20年のイレックスなんですね。別に自分でやったことをいうふうにはもう元思ってなくてですね、これからの時代はより競争よりも協力していってパイを大きくしていった方が大きいというのが方向じゃないか、それは各分野であり、燃料はそういうことであり、あるいは発電事業も当然そうであり、トレーディングもどの仲間とどういうふうに電気を融通するかということも含めて行われると、ね、うん、小売はもう言うまでもありませんね。ということで全体の流れの中でですね、行うことは、私は協力関係をどう使うか、したがってそういう無形資産ですよね。そうですね。で実際無形資産をフル回転をすればですね、成長の大原動力になるというふうに考えてます。パイを大きくする、はい、それから技術革新、それぞれを持ち寄る、コストが下がる、はい、結果的に脱炭素社会に向けて一歩踏み出せる、はい、日本にとってとてもいいことだということですね。うまくまとめていただきます。これから規模をみんなで大きくしていきましょうと、それが再生可能エネルギー、特に現在のバイオマス事業にとってとても重要なことだということですね、はい、それが自由化じゃないのかと、今岩田さんまとめられた話、うん、私はその主役がそれが自由化じゃないかというふうに思いますね、はい。
ここからは番組宛に届いた質問に E-REX が回答するこの場で教えて一問一答です。再生エネルギーの分野でなぜバイオマス発電に注力されているのでしょうかと届いています。バイオマス発電は基本的には24時間動く発電所なんですね。ですから氷をやる電気を売る安定的に供給するというところに着目しました。 100% バイオマス燃料で動いたら十分動くということで、これは 100% の再エネだということもありましてですね、これを皮切りにやりました。ですから24時間という供給というのはキーワードというふうにお考えになったら分かりやすいと思います。はい、本日は本当に貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございました。どうもこちらさん、ありがとうございました。井上さん、バイオマス発電の話興味深かったですね。面白かったですね。はい、2020年6月でインフラファンドが誕生してから丸4年になるんですよ。2020年2月段階で7つファンドが上場してるんですが、いずれも太陽光発電なんですね。なんとかバイオマスもいずれ、そしてその後風力発電も、そしてそれからコンセッション、道路、空港、そういったところまで広がっていって、この国財政厳しいんでね、なんとか民間資金でそういったところを膨らましていく。それが日本のためになると思うんで、頑張れバイオマスって感じですね。そういった中で、E-REXの存在感というのは増していきそうですね。引っ張ってきたのよ、頑張ってきたのよ、あの会社。はい。フェメの IR マーケットブレイクスルー、次回もお楽しみに。この番組は SBI 証券の提供でお送りしました。